わ、入れすぎた。これでしょう。少ないかな。それ買ってくれよかった。買いましたこの前僕。あ、本当ですか。大事っすね。あとネギとかですね。あ、ネギは一応買いましたけど、小ネギを。ネギがあれは今日はいいですかね。ウインナーとかいるっていうんですか。ウインナー持ってきてないんですよ。ありますね。もういった次。次っすね。具だくさんのラーメン。具だくさんラーメン。なんかありますもんね。野菜使います。あ、よかった。よかったです。あ、もうしこで。上に入れとっていいいいですよね。できました。お、ラーメンできました。ラーメンできました。冷え冷えだ。ラーメン定食。ラーメン定食。冷え冷え。ちょっと冷えた。ちょっと冷えてます。冷えましたね。ちょっと置いてくだけ。そうですね、やっぱ。朝から食べれますよね、多分。いけますね。うん、うまい。
うわあったかい。いいっすね、湯気が。うん。うんうん。うまいです。ありですね。ありです。ありです。朝ラーです。うん。朝ラー。食後のデザート。うん。わ、チーズ。お、なんか。あ、なんだろう、あれ。爆発っすね、あれ。火事。